CD 持ってきております。今日歌わせていただいた曲すべて CD となっておりまして、全国発売もさせていただいております。そのね、CD の中に収録されている曲で、先ほどのステージでも歌わせていただいたんですけれども、未来への挑戦という曲があります。現在滋賀県綾波高校さんのですね、テーマソングとして歌わせていただいているんですけれども、今日一緒に出演させていただいております MMS ジャンヌさんね、ナンバー8でも、もうご協力していただきまして、登場していただきました。そして一緒に踊ってくれました。今日はね、一緒ということなので、ぜひコラボを一緒にしたいなと。最後にね、はい、最後の曲させていただきたいなと思っております。多分皆さんね、そのコラボが目的で、カメラを用意したんやなっていうのも、私は十分大人なんで分かっております。なかったのに、さっきまで、ね、分かっておりますよ。いや、撮ったマネージャー今のカシャイ言うんだ、カシャイ言うんだ、ま、じゃあ後でチェックしますね。それでは、お呼びしたいと思います。 MMS ジャヌさんです。可愛らしいね。だいぶこう年が離れてるので、浅田さんとでしょ、私なんか若干ですけどね、はい、まあ、ある意味そうやね、小3ぐらい、うん、頭が精神年齢、はい、もうなんかそんな気使ってもらったら年の差わかるやんね。私なんかみんな回し出してね、いや、でもタイトル動かなと思いましたけど、まあ、そこはね、皆さんカメラ下ろされると思うんでやりませんけども。さあ、それでは最後の曲、未来への挑戦、一緒にやりたいと思います。それではお聴きください、未来への挑戦。未来への挑戦、きっと大丈夫だから、みんな集まろうよ、夢がそこにはある。今迷ってる君へ、少し顔を上げてみよう、恐れず
じあるの。今困ってたよ、ここ。私とご一緒になったりで早くされてるもんね。はい、ということで、ごめんなさいね、なんかね、リハでもやってないことやっちゃってごめんなさい。ちゃんと隙間開けてくれたもん、パパパってね。さすがです。やってましたよ。あ、すいません、私の名前開けてもらったんですけど、本当に今日はですね、大分京橋さんでのライブ、クエ、そして MMS ジャンヌさん、本当に今日はありがとうございました。